僕たちならできる。行くぜ。回収要請音が発信された場所、この辺りだわ。もろに紅族のテリトリーってついてるね。僕たち急ごう。絶対助け出す。さあ準備はいい？絶対見つけ出す。その調子。行くわよ、一番星くん。さあ。待ち構えていたということは、そういうこと。回収要請音を奴らも探知してた。まずいわね。だったら急ぐまで。奴らより早く見つけて助けるんだ。さすが頼んだぜジュリー。
紅族まだいたの？タイミング悪すぎ。絶賛取り込み中だって言うのに。こいつらは俺たちに任せろ。了解。時間稼ぎよろしく。こっちは会場作業を続けるわ。
食らえ！一番ボスだ！グランシード撃破！今助けに行くぞ！なるほど、すごいや。これが回収された VS ですか。そこのボンクラ、おっかなびっくり触らないで。気軽に触っていいもんじゃないの。はい、ごめん。でもボンクラってひどい。どうだ、ブロックナンバーとかも確認したけど、この前の船団が運んできた機体ね。ということは、そう、クリス・ランドバード君、あなたの機体になるはずだった。はずだった。残念、すでにメイン搭乗者が登録済みなのよね。ノン、そんなこと誰にだ。緊急事態だったからな。敵の手に渡すことを避けるためにも局所的緊急処置だ。じゃあウォルター教官がメイン搭乗者？いや、メインは彼だ。あ、はあ、いたいた。ノン、まさか。やっぱ一番星君か。こっち。あ、え、ちょっと。いいから君、こっち。ほら、お目当てはこの VS よね。え、ああ、ギンギラだろ。本気なんだ、その名前最高。ねえ、呼びかけてみて。ああ、目覚めろ、ギンギラ。起動確認。マスター、ご無沙汰しておりました。よくご無事で。当たり前だろ、ギンギラ。お前こそよく頑張ったな。すっごい、大気圏を越えてきたんだ。やっぱり君スペシャルだね。まあな、スペシャルかな。クーリス、新型は次の補給だ。すまなかった。ジュリー、後の整備は頼む。はっ、もちろんお任せを教官。ねえ、どんな感じ？テストしたいから見せて。いや、俺まだ付き合い方とかよくわかんないし。何それ、謙遜してんの？早く。ねえ、いいでしょ、この子を動かして。この子って、そうだな、そこまで言われちゃしょうがない。銀ギラ、何するんだ。銀ギラだと。あまり調子に乗るな、新入り。新入りじゃない、ブレンだ。よろしくな、テレヤさん。カサダルのくせに。待て、クリス、どういう意味だ。はい、そこまで。一番星くんね、それより感動の再会。ああ、久しぶりだな。私たちは命がけに勝利しましたね。ああ、一か八かのな、ギンギラ。はい、マスター。ギンギラだと認めない。僕はこんな、どうするんだっけ先輩君。断じて飲んだ。それ、そんなこんなで、これがブレンとクーリス因縁の始まり。そう、シャレになんないくらいの火花が散りまくってたことだって、この時の僕はまだ知らない。トルーパーズ。
クヴァンテ。いえ、ケラ。ああ、ちなみにグヴァンテとは、その存在が幻とも言われているエイクリッドの名前。そんなこんなで、幻のエイクリッドや彼女のような雪族のことをもっと知るために僕、ルアンはネベックのアカデミーに入ったんだけど、監視対象を視認。グランドアーカイブデータに接続。称号、首長は女性。周囲に人気はありません。今なら対象者のみ確保しますか？焦るな、アカデミー。対象の捜索にどれほど時間を無駄にしたか。本体到着まで状況観察を続けろ。了解。上官がこうも気弱では、うん、こんなところに雪だと。ブレン、あっ、そんな、何、どうした？トラール、試す、ドライラー、怒るんじゃないや、イラつく。上がって、いってえな、この石頭。可愛い子ちゃんが噂してるのかも。で、先輩君は何？勉強。雪族の言葉を覚えているんだ。ほう、ほんと先輩君は真面目だ。いえ、ゲラ。いえ、ゲラ。沈まれって意味だ。もう。ブランフォレット隊、地球境界室に出頭せ。は、はい。なんだろう、急に。はーい。はー。いたいた。お、ジュリー、なんかあった？あるよ。だってさ、お話ししたかったんだから。へー、もしかしてさっきのくしゃみは人間ちゃんだ。ああ。くら